ちっちゃい頃に高校野球の甲子園を見に行った時に、やっぱりの時にからがきっかけです。小学校2年生の夏からで岩田南クラブスポーツ少年に入団しました。公式戦で初勝利しております。岩田南部中学校の野球です。最後の中大連の3位決定戦で負けたことです。文武両道ができてるっていうところと、すごい夏祭の試合を見に行ってすごい雰囲気が良かったので、自分もここでプレーしたいなって思いました。自分でしっかり考えてプレーしたり行動したりしてるのがすごいなって思いました。守備からリズム作っていくチームで、まあ、そこからやっぱり攻撃につなげていくっていうのが自分たちのチームスタイルです。学校生活や、まあ、整備とかそういう誰にもできるところとかをまずは全員で徹底していこうという方針でした。どういうふうにしたらチームが勝てるようにとか流れに持っていけるかっていうのを考えながら常に声は入れることは意識しています。甲子園出場です。